あなたは丁字路の交差点を渡ろうと思っています。横断歩道の手前で信号が青に変わるのを待っています。信号が青になりました。この時あなたは何に注意しますか？右から信号を無視した自転車が前を通過しぶつかりそうになりました。別のアングルから見てみましょう。自転車は速度を落とさず交差点を通過してきました。丁字路の交差道路がない側は車が来ないことから信号を無視する自転車が少なくありません。信号が青に変わってもしっかりと左右を確認してから渡り始めるようにしましょう。自転車の視点で見てみましょう。危うく歩行者を跳ねるところでした。急いでいる歩行者は信号が青になる前に渡り始めることもあります。丁字路でも信号を守るのはもちろん、信号の変わり目でも歩行者の動きに十分注意して通過するようにしましょう。